前田勢はなぜ動いた。いい勢は先に動きました。いい勢はなぜ動いた。福島正則が笑っておるわ。私はな、モレちゃんみたいな感じでね、こたびは死んでもらうぞ。テレビを見ながら食事するのはね、やめたらどうだ。宮本武蔵実は関ヶ原に参加してないんじゃないかっていう噂もあるんですけど、面白いなと思っておりますね。そして、おい三代良かったのはね、これびっくりするの、関ヶ原の戦いとか終えた後にね、大野春長を許してあげるんですよ。これはね、津川雅彦さんがね、淀殿へのお土産じゃ、大野春長を許してやれっつって、大野春長を蟄居してた大野春長が戻ってくるとね、これまたもう淀殿喜んじゃうわけですよね。もう大野春長と淀殿、まあね、実際俳優さんはね、保坂直樹さんが大野春長で、淀殿が小川真由美さんです。年本当はねそんなに離れてないんですけど、ものすごい年離れてるように、見えますよね。で福島正則ももう手柄を取った感じで、もう偉そうにしてるわけですよ。蟹江敬三さんももう、忠義殿、トンビに油毛を取られたようじゃ、本当今回の初陣お見事であったぞみたいなことを言うと、秀忠だけが落ち込んで黙ってご飯食べてましたよね。ご飯食べてます。あはははは、福島殿は面白い。あはははって津川さんが言ってんのに、西田さんだけが寂しそうにご飯を食べてる。あと治山して後にものすごく怒られてる時もね、福島正則がね笑ったりしてるんですよね。ってあれがね、笑うておる、福島正則が笑うておるわ。あそこで笑ったことによって、秀忠が天下を取った時に広島の石垣の改築を勝手にしたっていうことで、最終的に追われるわけですよ。福島正則は改易になるんです。こういうのはね、秀忠のデスノートを書いてたんじゃないですか。いつかこいつ潰してやろうと思ってね。で加藤清正も2代目で潰れていくわけです。どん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 豊臣家御子の大名一生懸命戦ったのにやられていくわけですよね。秀忠だけはそういうのを思ってたんじゃないですかね。意外にこう執念深いんじゃないですかね。西田さんはそんな感じじゃないですけどね。まあ、今回良かったのがね、ガラシャの役鈴木京香さんが出ててワンシーンです。これがね、綺麗なガラシャでね、でガラシャを一人殺したっていうことで忠興が怒ってね、嫡男と奥様を離別しようということでね、お千代を離別させたりね、結構細川家は細川家でいろいろあるんですよね。え、麒麟が来るでは本当にこうガラシャと忠興、玉と忠興非常に仲が良かったでしょうけど、まあいろいろ2点3点あって、ガラシャは苦労したんだみたいな感じのことを描いておりました。そしてジェームス・ニキさんの本ではね、独眼竜政宗もそうでした。秀頼は大野春長の子供だということを匂わせてました。小川真由美さんと保坂直樹さんがべったりくっついてました。もうラブラブでしたね。大隅健也さんと小柳ルミ子さんのこの90年代の頃のような、なんかラブラブ感がありましたですよね。もう豊臣家臣も、でもね、冷静になったら豊臣の家臣同士が命を落としただけで、徳川本体は来てないってことは、もう血も汗も流してない徳川なんですよっていうことを聞くと、あ、そういうことかって、豊臣家の力を弱めるだけなのかなみたいな ね気づいたわけですよね。で秀頼もね、実は尾上菊之助さんがやってましたけどね、千姫と結婚して、千姫は後々大河内奈々子さんになるわけですけど、大河内奈々子さんがいながらよその女性に手を出して国松丸を設けていくわけですよ。その国松丸もね、大阪夏の陣では殺されなきゃいけなかったり、豊臣の人たちはどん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 と死んでいくわけなんですよね。まあ関ヶ原の戦いの後、徳川家康がだんだん力を持っていって持っていって、結局はもう豊臣家は65万石の大名で終わるんじゃなくて、大阪城も明け渡しはどうだっていうことで、今度はなんだろう、真田幸村だとか後藤又兵衛だとか、もう改易になった人たちをもう一回集めて、再雇用ですよ、派遣社員でこう集めて、もう一回豊臣を
ちょっとこう作ろうかなって、プロ野球で他球団クビになった人たちも野村野球みたいなもんですよ、晩年の野村野球みたいな感じで、やってくれて、頑張って、戦ったんでしょうね。そうすると大阪夏の陣でもこう真田幸村が頭がいいから徳川家康やられちゃうわけですよね。もうイラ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 してるんですよ大阪の陣とかでも。前田勢はなぜ動いた、いい勢は先に動きました、いい勢はなぜ動いた、秀忠こやつらの先走りにはもうほとんど手を焼くわ、どうしましょうか、川止めにしますか、川止めはもういい、敵は手をいろいろしじゃ、引いては返し帰っては引く、夜通し大砲を撃ち続ければ豊臣家は眠れるであろう。おお、これはいい手でござりまするな父上ってね、こう、まあ家康と秀忠の親子愛が描かれたのも良かったですね。人の上に立つ者は心に一匹の鬼を飼わねばなら、この儀ゆめゆめ忘るるべからず、我が祖父清康、我が父広忠は家臣に殺された、大事なのは身内にあらず忠義の家臣と心得よ、もし徳川を脅かす者があるとすればそれは誰じゃ、はは、黒田長政、加藤清正、福島正則にござります、さりあらず、大事なのは身内にあらず忠義の家臣じゃ、秀康を差し置いて措置を世継ぎと決めたのは三河の譜代大名に受けがよかったからじゃ、この気夢夢忘るるべからず、はは、父上の言う通りにござりまするぞ。秀忠はお豪という位の高い方と結婚してるから、まあ言うても浅井長政お市様の子供の次女のお豪と結婚してるから、まあ浮気ができないわけだ、気強い女性と結婚すると浮気ができない。家康は築山殿が最初の気の強い奥さん築山殿がいなくなったから、まあ浮気しまくり、もう側室も山ほどですよね、羨ましいですよね。もうあの本当特にね、森口瑤子さん、これ坂本雄二さんと結婚してちょうど2周年目ぐらいだったんですかね、葵さんだがあった頃、おかじが綺麗です、もうほんと綺麗、おかじだった、僕はもうほんと側室いらないです、おかじだけ欲しいですね、ほんと森口瑤子さんが綺麗なんてもんじゃない。それがもう後々大和なでしこにつながったり、ヒーローっていうキムタクのドラマではあの、なんだろう、料理のうまいなんかクッキングアドバイザーみたいなんで、ね、宮迫君を陥れるような感じの役で出てましたですけどね。あ、もう俺も森口瑤子さん何が好きか、おかじの役やってからね、もう大好きになりました。 NHK あの鶴太郎さんのドラマの終着駅でもね、共演させていただいて、 LINE はつながってるんですけど、 LINE にグループに何を入れていいんだろうと思って、一回津川雅彦さんの写真の LINE を送ったことありますけどね、返事はありませんでしたですね、大勢の LINE の中に津川雅彦さんとおかじの LINE をちょっとこう送ったんですけど、反応がなかったんで、あれからもう一切あの森口瑤子さんとつながってる大勢の LINE の中には僕は入れてません、ね、何を入れていいかがわからないんですよ ね、 もうね、まあ、本当一方ね、朝廷の方が御用勢天皇とかもう女性をたぶらかしていた部分っていうのがあったんでね、女性が誘うからいけないんじゃないかということで、お豪と、西田敏行さんも夫婦喧嘩してましたですよね。何でもかんでもこれはね、殿方が女性を勝手にね部屋に入ってくる殿方が悪いんですよ。いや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 、おなごが誘うからよ、おお、ご寵愛の女人がよ、女人が誘うからじゃないか。何を言ってます、何でもかんでも男が勝手にもう女をたぶらかすものなんです。おお、父上はのこの度の御用勢天皇の女官をね、駿府に連れてこいと申しておったぞ。もうバカなことばっかり。
なあっつって、お坊はね、秀忠には強いです。あんたちゃんと言いなさいよ、あんたちゃんと言いなさいよっていう、しっかりした奥さんですよね。で、子供もなかなか生まれなかったんですよね、お坊と秀忠はね。もうほんと女性女性、女女女女ときて、ようやく次男が生まれなかったら側室ともう迎えてくださいって言ったんだけど、裏で秀忠は側室を迎えてましたけどね。津川さんが女女女ときて、やっと男が生まれた、竹千代、あ見事であったぞ、お坊殿、でかした、あ弟の栗千代また生まれた、ああもう次はまあどうでもいいって感じのことでしたですね。おごがのまた女か、秀忠お前また女を産んだのかって、これも差別ですよね。今だったらもうオリンピック問題じゃないですよ、山田さん以上に叩かれますよこれね。ラーメンズさんどころじゃないぐらい、もう本当大河ドラマの昔の男と女の関係ってひどかったですもんね。まあ、あと秀忠は自分の家臣もそうなんですけれど、どんどんとリストラになっていくわけですよね。大久保忠隣もリストラされる、そして本田親子も何か理由をつけて、本田正信、正純親子も、正純もリストラをされていくわけ。土井利勝がだんだん力を持っていくわけですよね。もうあの本田の家がずっと徳川幕府が終わるまで残ってたら、またねすごく良かったんじゃないかなと思いますけどね。おお、しかし父上はの子作りばかりよ、11男5女ただちか、わしもの本当は側室が欲しいんだ、って馬の種馬のこの馬の立派なものを見ながらこう会話してるわけで、わしはだがお坊が怖いのじゃ、あの女子はのどうかの、ただちょっといい女を紹介してくれるか。誰にしましょうか、女性の方は。おしずと言ったかの、あのほらほらあのおしず、おしずを何とかしてくれ。ただちか、そっちの。ただおしずはちょっと年いきすぎてね。お前の好みを申すな、おしず、おしず、おしずをつって、おしずっていうのは高橋香織さんがやってました。最初の桜井敦子さんも出てたんじゃないかなと言いながらも、馬のチンコを見るんでしょうね。おおでアップするって、西田さんは全部笑いに持ってってましたんですよね。であの浮気するのもお坊に分からないように浮気をするわけです。うまいですよね。もう変装してもう頭巾かぶって何やって、ほで大葉の壺根っていう自分を育ててくれた目の音ですけども、目の音に人払いじゃ、人払いじゃ、もう人は誰もいませんぞ、お前じゃ、お前じゃって、大葉の壺根とのあのコントも最高だったですよね。まあほんとね、お坊には内緒だぞ、お坊にはそっちがおる、そっち絶対行っちゃダメだぞ、お坊が、お坊が、おおっつって、高橋香織さんパッと見たら、おお、そっちの夢を見た、何か欲しいものはないか、遠慮いたすなって、もうプライベートの西田さんになってましたからね。おごがの怖いから、もうそっちは本当に優しい女子じゃのって、でまた子供ができたばっかり、今度は大葉のつぼねが隠すんですよね。もうこうやって、あったらまずいですよ、殺されますから。わしは将軍だぞ、側室の一人や二人、お坊様が来ても大丈夫なんですか。おがの、もう本当にあの令和の時代に生きてる人みたいな感じですよ、秀忠は。大変だったと思いますね、この時代っていうとね、外国の船も来て、ウィリアムス・アダムスもね、船を作る技術者ということで、船をどんどん作ってくんないかとか、ヤン・ヨーステンとかはね、ウィリアム・アダムスとか ね、そうすると津川さんとのやり取りでね、アダムス大ルールさせてやる、船作る、私もう帰りたいよ、祖国に返してくれよ、もう船これだけ作ったんだから返してくれ、アダムスは永遠に船作る、里帰りしたいよ、もっと作る、大名にしてやったぞ、
大名だぞ、アダムス。アダムス、大名になれるんだと。私もう国に帰りたいよってずっと返さなかったっていうね。本当大変でしたですよね。で、福島正則も加藤清正も、もうだんだんと温子の大名たちがどんどん端っこの方に追いやって、城の改築なんかちょっとしたらすぐ怒られて、もうなんかもうすぐ取りこされたり、あとは何ですかね、徳川の御三家の人たちの 家づくりの準備も全部やってあげなきゃいけないと。そして、木下家定とかダメだったり、いろいろとね、豊臣御子の大名どんどん痛い目に遭いますね。そして秀忠の周りにいる天海と崇伝っていうんですけど、西田さんが崇伝を呼ぶときがね、これが釣りバカ西のような感じ。崇伝、崇伝、崇伝、崇さん、崇さんみたいな、崇伝、崇伝、釣りバカ西のとき崇さん、崇さん、崇伝、崇伝、ね、家康が最後亡くなるときもね、そのあたり、このあたりぐらいからね、秀忠がね、鼓の稽古をするんですよ。ポン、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 ポン。わしはだ、知るまいり、そちの下手くそだ、鼓を聞いて、音を楽しみたい。ポン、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 ポン。鼓を聞きながら家康は息を引き取るわけですね。まあ、あのタイの天ぷらが原因だったって、タイの天ぷら食べ過ぎたんだよな。上の、まあ、あの大御所になるとあの文句言えないですからね。あの食べちゃダメや、もうそんな食っちゃダメだよって言う人がいなくなるわけですよ。だからタイの天ぷら山ほど食っちゃって、ね、僕ね、タイの天ぷらで家康は死んだって聞いて、タイの国の天ぷらだとばっかり思ってたんですね。魚のタイの天ぷらだよね。あの静岡ロケ行った時にね、あのタイの天ぷらいただきましたですよ。あの魚の方のタイを食べた時、あ、こっちのタイだったんだってね。本当歴史詳しいね松村さんって、言うほど詳しくないってことに気づきましたですよね。まあ、あと家康の、僕ね、津川さんの芝居でやったのは、さっきあのちょっと御用邸天皇をたぶらかした女性が6人ぐらいいるんですけど、これがすごい綺麗な方々集めてんですよね。それが白装束だったから、もうそそるんですよね。その白装束の女性たちがみんな流罪になるんですよ。新島の方に流されるんですけどね。その時の津川さんの芝居が良かったですね。下面寺菩薩烈心の夜叉、そっちたちは下面寺菩薩烈心の夜叉。ああ、このような綺麗な顔をしておって、やってることは鬼役場じゃ。下面寺菩薩烈心の夜叉、下面寺菩薩烈心の夜叉、下面寺菩薩烈心の夜叉って言いながらフェードアウトしていくんですよね。あれね、あの横にいた側近が笑ってましたもん。もう本当、あれよくあのシーンつなげられたなと、俺も本当面白かったですね。あと津川さんの芝居いいですよね。五郎太丸、長富丸って、もう後の御三家ですけどね。五郎太丸、まあ長富丸はわしにとってはお化けじゃ。お化け、お化けではない、お化けじゃーっていうね、こう津川さん精一杯演技して、松村君にモノマネやりやすいようにしてるよっていうような、なんか暗号が、なんかこう送られてくるような感じだったですね。だけど徳川家康はね、自分の息子を本当許さなかったですよね。忠輝に関して、本当伊達政宗の娘のいろは姫と結婚しましたけどね、まあ、不埒な小姓に呼ばれてますけど、これ戦国時代だったらすぐ天下取れてたんじゃないかっていうぐらいなんですけど、この平和な政の時代に忠輝は合わなかったんでしょうね。なんかこう気性の荒い男だったんでしょうけど、家康は本当に忠輝を徹底して許さなかった、最後の最後まで許さなかったですね。何が気に食わんのか、いっそいろは姫を離縁してもいいぞ、黙れ黙れ。そうすると、忠輝のお母さんが余計なこと言うとね、黙れ黙れ、女子は黙ってろ、これ以上
わしを怒らせるなって言ってましたですね。で、晩年のね、晩年に上原謙さんぐらいの年齢になって生まれた御三家ですよね。水戸家の鶴千代、これ25万石、義年、これ尾張家ですよ、これ65万石、当時まだ紀伊家がなかったんでね、駿府家、頼政50万石、ちゃんとこの晩年に産んだ子供たちは可愛がるんだけど、忠輝に関してはもう徹底して厳しくしていましたですよね。だから本当にね、家康ってすごい子供を大事にして、その御三家を作ったことによって、今青天を衝けとか見てると、水戸家の慶喜公が一橋っていう御三家にまた養子に入って、これ吉宗が作った御三家ですけど、それに入って、だから将軍家筋が耐えた時にちゃんと本当に7代で耐えますんだよね。紀伊家から吉宗が入ってきたことによる、水戸家から慶喜が御三家の一橋に養子に入って、将軍家になる。で、家康はこうして徳川家を作っていきますけど、そして僕は徳川が一番すごいなと思った、やっぱりね、あまり評価はされませんけど、秀忠の人間性ですよね。武家諸法度とか参勤交代のベースになるようなことってもう秀忠がちゃんとこう作ってたんじゃないかと思うんですよね。そして、家光につないでいくわけ。家光は春日の局が非常に可愛がってたということでね、まあおごうはあんまりね、本来のお母さんのおごうは家光あんまり可愛がってないんですよね。弟の忠義にお城を作ってあげられないのかっていうことをずっと言ってる。忠義に対して厳しいんですよね。なんかこう忠義はなんかちょっとこう寂しい生涯を終えたんじゃないかって、なんか理由をつけて、まあ改易になっていくわけですよね。だから家光と弟の忠義のこの確執っていうんですかね、やっぱりこう兄弟っていうのは本当仲良くしないといけない。まあいろんな兄弟は、まあ若鷹とかね、まあロッテのね兄弟もいらっしゃいますし、まあレオン・リー外国人の方もいます。兄弟っていうのはいろんな意味でね。いや、僕も武志のお兄ちゃんの北野勝ですよ。おい、俺は武志の若野郎って、家光と忠義と一緒じゃない若野郎って、マフラーはいかにしろこの野郎ってなるかもしれませんけど、やっぱりね、いろんな兄弟があると兄弟は仲良く、その割にはね、あのお静が産んだ子供星名正幸と家光は仲が良かったりするわけですよね。徳川が3代続いたっていうのは大きいんじゃないですかね。それをうまくこの基礎の3代続いたってことが260年の歴史、260年続くってことは家康も分かれませんし、秀忠も分からないし、家光も分かってないわけですからね。で、家綱、綱吉、家信、家継、義宗、家重、家春とかこう続いていく部分っていうの中の基本的な大事なこの三代を描いたっていう部分は大きいと思いますね。徳川家康が三塁打を打った、そして秀忠が送りバントをした、そして、家光がホームランを打って盤石な徳川家になっていくわけ。東海道ができたり、徳川の世が本当によりよく強固なものに変わっていくっていう、この三代の徳川家をしっかり描いた青い徳川三代、ぜひ見ていただきたいと思います。今の大河じゃ考えられない超迫力の合戦シーン、これはね、長野県の小淵沢で本当にたくさんのエキストラと、あれ命いくつあっても足りないような過激な合戦シーンが描かれてる。セットでね、小さく芝居してないんですよね。小淵沢で大暴れしてる大河ドラマが見れるって、これは面白いしね、僕は津川雅彦さんのね、素晴らしい遺作だと思うんですよ。大河の2回徳川家康やってる津川さんの最高傑作が見れる青い徳川三代、ぜひ見ていただきたいと思います。そしてこの三代を見終わったら、松村邦洋のためにならないチャンネルも見ていただきたいと思いますね。いかにこのシーン、あのシーンがちゃんと細かく演じてるかが分かると思いますね。自分で言ってら世話はないって感じですけどね、ぜひ、ためにならないチャンネルの登録の方もよろしくお願いします。